まずは睡眠を助ける食べ物を10個お届けします。まず1つ目はオートミールです。食物繊維が豊富で血糖値の安定にも役立ちます。しかも体に優しいんです。玄米でも大丈夫ですよ。続いて2つ目、ほうれん草です。カルシウムがたっぷりあってリラックス効果を感じやすくします。そして3つ目はキウイ。セロトニンの分泌を助けて寝つきやすくしてくれる効果があるんです。そして4つ目はオメガ3脂肪酸の多い魚です。サーモンやマグロといったオメガ3脂肪酸が多い魚は精神を安定させてくれてストレスを和らげる効果があります。